はい、辰巳陽子です。今日はですね、肩こり解消の筋膜リリースやっていきたいと思います。まずですね、壁をちょっと使いますね。軽く壁に手を触れて、足はですね、肩幅に開きます。そしてこの胸を開くような感じで頭の上に手を置いて、そのままゆっくり後ろを振り返るような感じですね。これで、胸と首と、肩が大きく開きます。これで大体20秒から30秒止めてキープします。息は止めないで、呼吸してください。そしてゆっくり戻ってきます。こうすることで、縮こまった胸、鎖骨の筋膜のリリースになります。反対側も同じようにやってみてください。